오늘도 신간세를 이용해 주셔서 대단히 감사합니다. 이 열차는 신간센 쓰다메로 구마모토에 있습니다. 本次列车是开往熊本的。おはようございます。8時10分に発車いたします。燕313号熊本行きです。6号車です。重席は前の方より1号車、2号車、3号車です。今日も九州新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は燕313号熊本行きです。終点熊本まで各駅に停まってまいります。終点熊本には8時59分の到着です。この電車の運転士は JR 九州の美濃さん。車掌は有料売りです。ご用の際はお知らせください。今日も JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は燕号熊本行きです。終点熊本までの各駅に停まります。続いて車内のご案内をいたします。この電車は6両編成です。重席が1号車、2号車、3号車です。この電車は全車禁煙となっております。車内でおタバコはお吸いいただけません。車掌室は4号車です。お客様にお願いいたします。駅および車内への危険物の持ち込みが禁止されております。不審な物や本にお気づきの場合は乗務員または駅係員でお知らせください。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど周りのお客様のご迷惑
まもなく久留米に着きます。お出口は左側です。乗り換えのご案内をいたします。鹿児島線貝塚方面荒尾行き8時52分3番乗り場。経済線鹿児島の方面北行き9時7分1番乗り場から発車します。乗り換えのお客様は乗り換え改札口を通って在来線乗り場へお越しください。Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Kurume. The exit will be on the left side of the train. Passengers going to the Kagoshima and Kyushu lines, please change trains here at Kurume. Thank you. 新幹線に乗ってます。まもなく中央線まもなくは離れです。電車とホームの間が少々空いていることがあります。向かい壁です。ご注意ください。小さなお子様をお連れの方は手を振ってお降りください。中央名古屋を出ますと、次は新大阪に停まります。まもなく筑後名古屋に着きます。お出口は左側です。乗り換えのご案内をいたします。鹿児島線大牟田方面荒尾行き9時7分2番乗り場から発車します。乗り換えのお客様は改札口を出て在来線乗り場へお越しください。Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Chikugo Nagoya. Passengers going to the Kagoshima line, please change trains here at Chikugo Nagoya. Thank you. 「
大着きました。出ました。各位乘客，列车即将到达终点站熊本，换乘鹿儿岛线、丰肥线、天草三角线的乘客，请在熊本下车。谢谢。50線に臨みます。まもなく終点熊本に着きます。お出口は右側です。14番乗り場到着いたします。乗り換えのご案内をいたします。新幹線みずほ601号鹿児島中央行きは9時3分降りられたホーム向かい側13番乗り場です。みずほ601号は熊本を出ますと終点鹿児島町まで停車いたしません。ご注意願います。鹿児島線玉名方面金水行き9時20分4番乗り場、宇土方面八代行きは9時12分6番乗り場、高知線水前寺方面肥後津行き9時13分0番 A 乗り場から発車します。在来線へ乗り換えのお客様は乗り換え改札口を通って在来線乗り場へお越しください。また
た快速 SL 人吉行きは9時45分、6番乗り場から発車します。今日も九州新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。お忘れ物をなさいませんようよくお確かめください。熊本到着いたしますと回送電車となります。来ました。